ちーちゃん。あら、お久しぶり。あなた、あの時のセレクター？いいえ、私はあの時のルリグ。彼女は消えました。成り行きのまま彼女の体を得て人として生きてみました。彼女の家に住み、街を歩き、ただ起きて食べて排泄をして寝る、その繰り返し。何の刺激もなく永遠のように続く死んだような日々。何を言って。生きるなんて退屈で苦痛に満ちた行為。もう飽きました。さよなら。Oui, un mauvais rêve. If he accuses the Japanese government, it'll turn attention away from us. Understood. すべてを明らかにする。お前たちが命を懸けてやろうとしたこと、それがお前たちの望みだろう。あとはあんたに任せる。なあ、俺たちを覚えていてくれ。俺たちが生きていたことを。